サイコサラマンダーの脅威、初心者講習、お土産 DVD、オーディオコメンタリーです。撮り直しした映像になってます。解説、プレイヤー TZW さんです。よろしくお願いします。じゃあ、撮り直したって、あ、撮り直したってことで、プレイが、より精度が高くなった映像ということで、前に一回ちょっとコメンタリーまで撮ったんですけど、ちょっとプレイが古かったんで、ちょっと撮り直しました。なるほど。これわざと敵倒さないか、なんかこう水にはめたら面白いかな。上歩いたら線路とか入らないですか。入んですか。残念。まとめて一回で殺せるよみたいな。これここはまると体力減るよとか。ああ、減るんだ。本当にこういうのを見せられるから。なるほど、ね。実戦の時にも同じ動きをするんで。ああ、了解です。じゃあこれはじゃあよりその時のイベントに近いプレイになりそうね。あれから上手くなりました。上手くなりました。実戦に向けて少し練習しちゃいました。これは KRG さんにいずれやっていくわ。はっ。なんだかないね。あ、当日来てください。うん、やってもらうのでじゃあ。もう40分で終わるんで、その後は、まあ、じゃあ、水作さん。うん。KRG さんがやる。よよそうそう、前回のコメンタリーでさ、よく、うん、あの、言うの忘れちゃったんですけど、その、ハイパー、シールドのハイパー化、はいはい、いわゆるマグネットコーティング化というのは、あれバグ技なんですよね。バグですよね。バグ間違いなく。バグ技なんですよね。あの、赤い、このシャアをですね、この後なんですけど、画面8で速攻撃をすることによって、なぜか、シールドが硬くなる、うん。で、ここのライフルは取っちゃダメです。これを取ってしまうと、その速攻撃ができなくなっちゃう。できなくなっちゃうと、まあ、先ちょっと続かないさあ、これ、ジン、ここにしかできます。赤いを残しておくと、銃が見れる。あ、さあ、ここ。あ、ここか。速攻であったり倒したり、ここ、こう、ジムが見えない。ジムってどこで出るんだろう。エンディングで悩むことになる。そう。今のベースをわざと動かせると。なるほど。さあ、見待ち。見待ち。こういうところはちょっとかったるかったりするんですけどね。かったるか。まあ、うまいと敵が画面に出てもない。ね、敵いないんですけど。そうなんです。平和なゲームになっちゃう。こういうゲームでしたっけ。こういうゲームです。割とそうなんだよね。で、この、こう、沼というか川というかが終わったら、まあもう右端で。ここだここだ右端で連射。右端で連射してるんだ。これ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 。ここの、はい。これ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 。これを今のタイミングで倒すと、そこで倒すと、シールドが通常の10倍何倍強くなるのこれ ?30 倍 ?30 倍よくわかんないですね。とりあえずすごく硬くなる。ハイパーシールドバス。で、これ以降シールドアイテムは取っちゃダメだ。うん、取っちゃダメ。取っちゃダメ。取っちゃダメ。ちょっと弱いやつで上書きされちゃうんで。ああ、なるほど、うん。で、このまま行きます。突っ込んでくる黒い3列は2段ジャンプでバス。2段ジャンプはいつでもできる。あの、操作レアみたいに、頂点で、じゃないと2段ジャンプできないので。2回押せばその場で2段ジャンプします。でレバーの組み合わせでこう大きなジャンプだったりちっちゃなジャンプだったり。あ、そうでしたね。オスカーと一緒です。レバーを上押さに入れるとロングジャンプができる。ジャンプの押せる長さが違うんですよ。レバーとの組み合わせ。小ジャンプで2回2段ジャンプもできる。できるし、ロングで2段もっていう。これこのゲーム基盤持ってるんですけど。うん、二段ジャンプ初めて知りました。バカか、お前は本当に何言ってんの。ここはもう連射装置。さあ、ここは連射装置を押しっぱなしにしておくと、なぜか当たってしまうバズーカ。で、ライフルを持ってくると、実はバズーカが当たらないと。うん。あ、ずれるんだ。そうそう、持ってるアイテムによって、まあ、連射装置で当たるアイテムは固定化できるんだけど、そのフラグが変わると。ああ、そうなんだ。あの、中の目が変わっちゃうと。目が変わっちゃうんだよね。だから、ミカドのノートにも実は書いてあって、当たらないよっていう指摘があったんですけど、実はこうライフル取ると、バルカンのまま進むとバスが取れます。ライフルは取らないように。で、ガンダムハンマーってイメージがあるんですけど、あえてこのルーレットで取ったバズーカ進行でいくと。なるほど。実はあのグラブルが相当強いんですよ。うん、ハンマーだとちょっとグラブルに苦戦するんで。運が悪いと死んじゃうんで、まあ、ここはバズーカのまま行った方がいいのではないかというのがミカドの推奨するコネング。で、さらにこうグラブロを速攻で倒すと追加でこうシャアのズゴックが出てきてファンネルが、まあ、早回しですね。早回しが早回しがあるんだ。結構このゲームね、知識必要かもね。うん、結構ネタが割とある。ハンマーだとどんなに頑張っても
早ましてるんだ、やっぱ敵を倒すのに時間がかかってしまうっていうのがポイントかな。さあ、ここゾックが実は後ろから出てくるのが出現パターンが若干ランダムが入るらしいので、その辺は、見てから対処で。さあ、速攻、速攻撃や、ポカーン、まあ、まあ、毎回このぐらいで終わるんで、まあ、余裕かな、で、出ました、ね、出た、あ、ほんとだ。さあ、ファンネルで、シャアのズゴックをなるべく画面の中に残すっていうつまんない技があります。なにこれ逃げるんだけど、要は向いてる方向にこう、うまーくこう、時期を誘導してるぞ。くだらねえって。だんだん忙しくなってくる。だんだん動きが入ってくる。ああ、なるほどね。自分の動きにこう、対応してやつは、逃げようとする。逃げようとするんですね。なるほどね。で、ここのゾックの数が実は毎回なんだ。毎回なんだ。点数変わるんですか。おーおー、自分は気合でもう、突っ込んでもいいから、こう、殺す。ちなみに体当たりでシールドのダメージは蓄積されるんですか。蓄積されるんですけど、うん、要は体当たりを食らった時って実はそんなに体力減ってないと思うんですよ、うん、なのでシールド側も受けるダメージはちょっと少なめ。おお、随分ですね、それは。なので、まあ、ああいうところを突っ込んじゃってもいいと思います。なるほど。ここはあえてガンダムマック2のシールドを取ります。なぜならば弱くなるでしょう。そうです。このハッチは必ず殺すよ、壊すようにして、うん、最後意外と点数高いので、7回目まで粘れるんだけど、まあ、6回ぐらいで殺しちゃうのがいいと思います。点火性能です。ここをなぜ点火性するかというと、このゲームはハロが出てくるのが点数なんです。あ、なので出したいところでしっかり出したいので、後に、ね、なのでここで点数の調整をして、なので人間は極力攻撃を殺すと、あのスクロールが止まった後も敵が出続けるので、うん、全部、できるまで殺すと稼いでいると。3面でいいことがあったら、それは3面でもいいことがあったら、ちょっと解説します。さあ、3ウェイでしたね。ええ、これは、前回どういうの取るか。もちろん取ります。一番強いのは一応、ハイパーメガランチャーだね。そうですね。ハイメガランチャーか、バズーカですからね。バズーカじゃないとちょっと辛い時とかもいたりするんで。ハイパーメガランチャーは、まあ、連射が効いて貫通するし、はい、ワイドなんですけど、はい、爆風がないんですよね。ああ、なるほど。あの、それは条件を見て、それによっては、だからバズーカが、ボスによってはバズーカじゃないときついなって感じするんで。あ、そうそうそう。実弾のが効くボスが地味にいるんですよ。属性がどうもボスに設定されてるっぽい。うん、その辺も実は、実はそうですね、アイシールドなるほどなるほどに対してビーム兵器が効かないのに対してバズーカかもしれません。何でしたっけ。で、マッドアングラーのボスの兵器が先端が、上の方が実はダメージを受けるというのが弱点なんですけど、うん、まあここはこうザコができるまで粘ると。なるほど。エルメスが出ても粘ると。永久パターン星キャラで、まあ、エルメスさんが、ね、ララー専用モビルアーマーというかね、前放置しました。フラモ持ってたのに来た。このゾック2体倒すと、まあ、全部敵やるからこれで出るんで、まあ、これやっとこうですね。大体11万ぐらい、うん、いけばまあ合格かなと。なるほど。あ、エルメスはビットマンだ。あ、そう、上にあるビットが、そう、だんだん速くなったりするの。速くなった。速くなってますね。あと、マッドアングラーの自体にはプレハッテがないんで、ああ、まあ、BG 処理というので、たくさんあるってことができる。なるほど。さあ、ここはルーレット、ここは押しっぱですか、やっぱ。いや、ここは実はワンナップが入ってるんで、目押しです。目押し。目押し。2面のワン、はい、ワンナップ目押し。ワンナップの後にハロが見えるんで、そのハロで押すと、ワンナップになります。確実にと。これ攻略したの面白いゲーム。いや、結構面白いですよ。相当面白い。さあ、3面。実演でルーレット当てられるかどうかあるんです。あ、これ今、わざと落ちたのを2段ジャンプで返したんですよ。穴に落ちると一発で死んじゃうんですけど、実はジャンプで抜けられたりですよ。うん。まあ、落ち着いて対処ですよ。敵にこう、押されたりなんかした時には、ちょっと忘れずにジャンプをしてみるといいかなと。あーって思ったら、ジャンプボタンを押してみる。今の大丈夫なんですよ。で、追加がされたらそのまま落ちるで。そうね。で、ここが前を言う言うで、ここは実は左右からザクが出てきて弾を打たれるんですけど、
画面の左端を背負ってると後ろから敵が出てこない。封印できるんだ。封印ができる。なるほど、ね、よーくこうビデオを見ると、一度とこう敵が見えてるんですよ。チラッとだけ見えてる。ちなみに。あ、でも封印かな。で、そこへもう左に折り返した。ここなんかもそうなんですけど、一瞬出るんですけど、左に実は折り返してるんで、まあ、数百点しか変わらないんで、安全に行ったら左から打つのが、まあ、ありかなと。まあ、実演でもいいと思います。で、2面で稼ぐって話があったと思うんですけど、まあ、今の部分は別に稼がなくても、問題のポイントでは点数足りるんで、なるほど、大丈夫です。出したいことがあるから。そういうこと。後ろには、なんだろう、ジムコマンドか。こそりこうそういう演出もあちんいいで残念、ね、オズボックにやられた。でここから先がちょっとあの 3way だとちょっと難しいので、うん、多分失敗してますね。あの残念、このノベショスがズボックエクスペリー渋いわね、うん、お客さんに、まあ、この舞台何曲もよけた、もうよけた、うまい、誰でプレイヤー、すみません、そういうの大事大事大事。いや、あの前にちょっとコメント取った動画だと結構下手くそだったんですよね。で、後で見直したら大変残念だった。なので今日は撮り直しました。ちょっと撮り直しました。2本ありますね。ファンデルって好き勝手に適当です。好き勝手に3個集まったらバリアがならないです。ならないね。これ左側に出てるの実は殺せるんですけど、ちょっと殺してないから、まあ、うまくやると思います。じゃあ、こうなったら、穴を落ちてみたり。穴をちょっと待ったことね。あいつにこう体当たりされると落っこっちゃうんで、まあ、破壊してからジャンプする。うん、で、ここでハローを出すのが重要で、ここで15万点超えとくと、要は地上で確実にハローが取れる。これが重要で、稼がないと、このゴンドロが、こう、上スクロール始まってから、出ちゃうと取れない。そう、運が悪いと右下でこう一瞬で消えたりする。あ、切ないなこれ、うん。なのであそこで点数稼ぎをしてゴンドラ前にハローを出すことを忘れないように。非常に重要です。なので2面は、まあ、食らわなきゃいいんでしょうけどね。まあかといってこのゲームはノーミスクリアはノーダメクリアは難しそうなので、ね。やっぱり3面の道中が実は 3way だとちょっと難しいので、半分ぐらいまではまあ体力、ダメージ食らっちゃってもいいかなと。で、その間に確実にハローを取ると。なるほど。初心者の場合、バズーカとかはいいかもしれない。それもありますね。ただ、バズーカだとこういうところが実は打ちづらいとかあったりするので、まあ、バズーカでもいいとは思うんですけど。まあでも、3way が進化を発するのって、この先に。なんですよ。あ、そうなんです、ね、なので我慢してわざと弱いちょっと使いづらい武器で3面やってるっていうのがあったりします。まあ、なるほど、単純にシューティングの面だったらする上のが楽でしょうっていう、うん、そういっぱい敵に出てし、このゲームは無重力状態と、こういった地上面ではちょっとゲームのルールが変わるので 3way が、地上戦が厳しい。ただ宇宙とかだと、まあ、3way が強い。で、その、ケンプファーがつけてますね。しばらくダメージ受け付けてないっぽいっすね。やっぱりそうなの、ね。で、スクロールが止まって、気分変わって、ちょっとしてから受けてるような感じですね。一回やっぱり、バズーカを持ってきてガンガン撃ったんですよ。一向に死ななくて。一向に死なない。反応してるだけなんですよ、ね。そうっぽいよ、ね。やってるだけです。で、実は他にも、例えばダウンドロップやったり、サイドガンダムとか、でもやっぱり出た直後はダメージを受けてないんで、あんまり出た直後は分かんなくていいと。無理にダメージが、打ち込み点があればね、また別だったんでしょう。さあ、この後はダメージが通る。この辺からダメージ受けてる。で、まあ、3way なのか、割とこう、頭を近づく。いやバズーカだともうこの辺で死んでます。さあ、チェーン前。あとはまあ、普通にこう、一緒になって動いてれば、そのうち死にます。で、これ追い詰められた時には、わざと背中から今みたいに食らって、ダメージ、体当たりのダメージだけ食らっておくと止まってます。シールドはダメージは当てない。別に食らった方がいいですね。シールドもったいないから。どうせ次の面ですぐハローを背中を見せてしゃがんでくると。ここはワンナップが入ってるんで、ここも狙います。目押す。ワンナップの後の2回目のファンネルで押す。これが難しいっていうか、見づらいんで、まあ、結構難しい。もしょうがないかなって。別にまあ、ワンナップ取らなくてもいいんで、なぜならこのゲームって死ぬ場所によって復活あんまり意味ない、できない、あ、できない。で、スリーウェイでやっててダメージいっぱい食らっちゃったら、要は押しっぱなしにすればハローが出るんで、まあ別にワンナップ取らずに
持ちっぱなしの場合は、スリーウェイだったら、ハローなハローですね。なるほど。わかりました。で、この打ち方がどう考えても、まあ、スリーウェイだったんでしょう。ここは、バーザムとリックドム2対策のため、スリーウェイを実は持ってきている。で、ここで、上に行きながら、こう、シャーザーが出す。で、このシールドは絶対取っちゃう。ゼータガンダムの。ゼータシールドダメ。取っちゃった。で、この背景に月が見えたら。あ、月見た。画面の上端まで一気に行く。で、戦艦に損壊。戦艦が来た。この弾がこうずーっと出続けるんで。これし、大変ね、これ。で、こう一気に画面の下まで。一気に画面の下に行けばいいんですけど、まあ、すごく砲台1個壊してたんですけど、ね、まあ、うっかり被弾もしてるんですけど、まあ、どうせハローが出るんで。20万でハロー。うん。ザグルード。まあ、あの戦艦はちょっとそのスクロール位置、自分の横軸合わせて出てくるんですよ。はい、なので半端な位置で出しちゃうと、上に行っても下に行っても画面から消えずに撃たれちゃう。うん、なので、一番上で読んで、一番下まで一気に入れるという攻略が、一番いいよ。そういうことですね。で、今のメッサーラも実は早回し対象で、あいつを速攻で殺すと、実は、スリーウェイのアイテムを出してくれるシャーザーがある。なるほど。スリーウェイでやろうとすると相当難しいんで、さっきみたいにあのぐらいの勢いで張り付かないので、別に出す必要はないんですけどね。スリーウェイを今重ね取りしたんですか？そうそう。一応ネタってことで。重ね取りしてもパッチ。点数は入る。点数も入んないです。だから何の意味もないです。あ、自己満だ。自己満なんで。これ次、それです。いや、点数が違うんだよね、これは。いい質問ですね。1万点、7万点、15万点、21万点、29万点、37万、50万。50万で最後ですね。50万以降はもう出ない。何も出ない。だから最終年は体力は回復が出ないですね。逆に例えば、点数を抑えてるって。そう、それもやっぱり考えたんですよ。敵をこう残すっていうのがまた難しいんで、うん、結局好き放題打たれちゃうっていう、 ね、ある程度はやっぱ出現速度破壊していくゲームなんで、みんなちょっと難しいですね。こう 3A でなるべく敵を打つためにこう上下に振ってるんですけど、まあ、安全に行くならあまり上下に振らない方がいいですね。さあ、テキサスコロニーです。テキサスだよ、おいで、ここでちょっとライフルを出すんですけど、確実にここで取るようにしてます。お、これだ。確実に取る。やった。取れた。2ぐらい。スリーウェイだとちょっと火力が弱いんで、ギャンがちょっと。ギャン硬いんですよ。ちょっと硬い。ギャン硬いんだ。あとアッサムリー。ボスというか中ボスのグフがやっぱりちょっと硬めなんで。でも、ここなんかバズーカで進行してる人は、さっきの面はバズーカ、宇宙空間ちょっとバズーカ辛いんですけど、ここまでやっぱりバズーカ使えるから、まあ、それもありなんだな。自分以外の人に見たことないんだけど、逆にこう勉強になっちゃいましたね。なるほど。まあ、バズーカでもいいよと。そうですか。なんか、京都で見たこれと全然違って面白い。いや、でも、やっぱ自力でやってたんで、他の方のプレイは見たことなかった。たまたまこう、ミカドさんで、他の方のプレイを見たんですけど、すごい新鮮でしたね。やってることが違う。違うからね。やっぱ、バズーカでずっと頑張って進んでらっしゃって、すごい新鮮でしたね。ずっと魔人ブと一緒なのに、ジャンプしてるかもしれない。押しかけたらジャンプ。バズーカさんですよ。確かに、でもね。実はライフルでもちゃんとパターン分かってれば、まあ、全然難しくない、うん、ちなみに敵は、まあ、ほぼ固定なんです。固定ですね。この面、特にあの一部ランダムが当たるんだ。うん、まあ、さっきのゾック。はい、うまい人のプレイは、モビルスーツが画面出てきますね。もうね、なんか、どっかの、ね、昔のゲームでゾンビ飼ってるみたいな。ジャカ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 。さっき宇宙空間に実はこっそり取ってる。これドットがうまいよね。マゼラアタック、あの戦車も可愛いよね。ちゃんと見えますよ。見える見える見える。うまいよね。見えるっていう。そうそうそう。何これって感じはないもんね。2連のグラブの早回しながら、ここでパンで1個使う。いやいや、取るシーンはいくつでも。で、ここ、スクロールが止まったら大ジャンプ。そうするとこう、合わせられるんだ。全く同じ。で、これ右端で。
ヒートオーク見てからジャンプ、うん、あ、見てから、ね、そう、昭和史見てから余裕でしたね。そうすると右端だったらこうダメージも全く受けず、うん、うまい、今日は素晴らしいですね。これがありますね、強いグフだから強いグフ、余った、ライフルでもちゃんとパターン化すれば、まあ、ローダメージで抜けられる。実はここはルーレットは押しっぱなし、あ、じゃあまだか、そうっす、ここはまだ左下で待機してれば、まあ、あの下座下座もいることもなく、どっちかな、まあパターンを覚える感じです。そしてシューティング面だけどバズーカ、ここはバズーカに切り替え、なぜならばこんなやつがいるんですよ、まあ、あら実弾系で、そう、あの他の武器だと相当時間かかるんで、まあ、そもそも直前でわざわざバズーカ出してくれる、うん、まあ取りましょう、取れよと、どうなんで、まあまあそういうことですよね、対空飛行でバズーカで足もちゃんと盛り取る、足パーツがちゃんとやる、これ最後はどっかの人が出てくる、残念、それが残念、全然出てこない、顔にあの KRG さんが出てくる、あ、俺が出てくる、やらせ忘れ、事務所からバッと出てくる、やらせ忘れ、さあこれは押しっぱで、この音は別に何でもいいんですけど、ちょうどあの目がうまいこと合ってるので線のところで押すとちょうど線ですね、なのでハロが押しければハロで押せばハロになります。ここは簡単です。ここはじゃあ点数を取って、何でもいいです、うん、で実はこの面でハイメガが一応入ってるんですけど、うん、バズカのが強いです。なるほど、これいいですね。そう、実は敵の誘爆でその嫌いを壊すっていうのがバズカのところなんですけど、うん、ハイパーメガランチャーだと実はできない、嫌いが壊せない、なのでバズカのがいいかと、おそらくそこまで試してないんだけど、多分あのハングラビとか、違う、バウンドドッグとか、あの辺も多分バズガンの方がいいですね。バズガン兵器なかなか威力が高いゲームですね。たれば強いですね。で残っちゃうとちょっと厄介なんですけど、でこういうアシマーとかちゃんと地上に降りてから処理すると、うん、地上の嫌いも一緒に殺せると、うん、敵の爆風で、嫌いを巻き込めるっていう、めっちゃダメ、あれはライフルです、あれダメです、うん、一気に泣きそうになる。サイコガンダムってああいう種類ついてた、原作でついてないか、マックサイコガンダム、ああそうっすね、まあ、いやマック1、マック1ついてんのかな、わかんないね、実際に強いイメージですね、このゲームでも、そう、いや実は面白いですよ、面白いよ、ちゃんとこうやってファンメルなのにシールドバリーで、なおかつ武器も揃ってれば、うん、ちゃんと芸人になるんで、うん、難しすぎるとかそれを言ってる人は残念ながら、やり込みが足りないんですね、魅力に気づく前に判断しちゃって、もったいない、知識でもね、ちょっと知識が必要なゲームかな、ちょっと格選ぶイメージは格選ぶかもしれないね、でも題材は逆選ばないんだけどね、題材は全くもったいないですよね。だってね、ただこれだけポツンとあったら地味にツッタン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 って言うじゃないでしょ曲も、うん、ずっと体当たりがあったんですけど、シールドがあれば有利です。本当だ、うん、シールドずっと持ってんじゃん、で、あんなこう、ニューガンダムのシールドも有利する、いらないこれね、そのバグ技を使わなかったら、うん、ニューガンダムのシールドが一番強い、一応そうなりますね、最初面もあのやっぱりニューガンダムですよ、で一応そのシールドのバグを使わなくても慣れれば一応あの出てくるシールドを順々に取っていってもクリアできるんですけど、うん、まあ、どう考えてもこの一面のシールドなりスーパー化しちゃった方がまあ楽なの、なるほど、気兼ねなく食らうじゃあジェリドパラこれ2段階をうまく使いながらなおかつ上り下りで当てていくと、まああんな感じで殺せる、うん、でこれで左上で取る、あ、ほんと左上っていうところの例の最強の武器があります。さあ、メガランチャー、おー、これが連射は効くわ、上下反転強い、一発一発が痛い、貫通するわ、うん、最初に、ね、出てくるジオなんていうのは一発で殺せる、まあ、どう考えてもこの武器が痛い、ジオ一発って相当強いですねで今出たハロがちょうど50万点のハロで、もうこれ以降はラストハロ、もう出ないです、まだ面あるんでしょ、まだ、あります、次はもうルーレットが来るハロー狙えないで、ルーレットは実は後でちょっとネタがあるんですけど、ルーレットはもうハロー狙えないんで、あ、狙えないだからもう実はあれが最後です、
こっから先はもし弾当たっちゃうなと思ったらシールドでわざと受けた方が、うん、シールドで受ければダメージを食らわなくなり、食らったとしても少なくて済むので、うん、まあ、うん、食らうのも一部あったのは、まあ、ここまでだったら別に体力が増えるので、あえてシールド温存でもいい。これは海蛇につぶやくか。あ、これ実は半分ちっちゃい。半分ちっちゃいんだよね、受けるんだよ。で、当たったとしてはもう、ちょっと動く、しばらく動けないわけなんで、ダメージにはなります。あー、激マニアックな最高の試験型ザクが多い。マニアックですな、それは。かっこいい。実はかっこいい。で、この後、さっき上から出てきた、今度は下。ゼルググジエが実は判定でかいのは大暴れする。食らいがちな。ギーガーっていうんですね。バズーカになっちゃう。そう。で、あえて、ここであえてバズーカを取るんですよ。これがまたハメで、この後サイコガンダムが出るんですけど、実はハイメガネに行くといつまでも死なない。やっぱり、ついてる。ついてる。だからね、AT フィールドじゃねえや。やり始めの頃、サイコガンダムがいつまでも死ななくて、どうなってんだ、このゲームと。相当悩んだんですけど、バズーカで行ったらおやつだ。あれ弱みたいな。おやつっぷりはもうこれからこう、まあまあ見てるんですよ。ちょっと強いボスがいるなと思ったら、装備を変えてみるといいかもしれない。選びにくいじゃん。かなり選びにくい。いや、覚えてくれてもらった。覚えてこい。さっきのゲルグを処理したら、そのまま左上に行って、もうアイテムキャリアに備えるとか、まあ、そういうことはやってますね。だからやっぱこのゲームってチューニングで損してるね。もったいないですよね。ちゃんと作ってあんのにさ、ゲームの基本は。もうちょっとアイテムが出るとかね。とかね。選択できる。機体が選べるとかね、なんかあったら。確かに、例えばバズーカだったり、ハイミングだったり、取れないともうちょっとゲームにならなかったりするんで。ちょっとその辺が、チューニング。さあ、出てきた。かっこいい。弾撃たれたら、後ろに回っちゃうっていう。弾避ける必要ないっす。あ、撃たれそうだなと思ったらまた後ろに撃っちゃう。アンチ。適当に撃ってると変形するんで。パターンがまたかっこいいね。もう一回撃たれた。でもまあいいんですよ。要は裏に回っちゃえば OK。かっこいい。あとは変形しても、まあ裏からバカバカ撃ってればおしまい。前はだから、背面でやってる時は、これ避けなきゃいけないんだっていろいろ悩んだんですけど。もう、死にました。病気だったんです。残念。残念、死にました。で、ここで30連、シンク30連をオンにしておくと、この装備だと実は背面がまた戻るんですよ。おー、素晴らしい。なので、あえてこう、サイコガンダム用にバズーカ取っちゃっても問題なし。なるほど。で、ここでよくできてる。そうそう。で、ここでレバー右入れるとノーとかになって、バズーカになっちゃうんで、レバーはもう触んない方がいいですね。なるほど。で、この装備、ファンネル3つとシールド、ハイメガ。最終面はこれです。これ以外だとちょっとゲームなんですね。そう、4つ目とっても、点数もあるのが大変だった。もともと3つじゃなかった。もともと3つだったっけ。もともと3つですか。でも、ムーガンダムじゃねえんだけどな。まあ、別にその細かいから。もしかしたらこれ、機体選びあったのかもね。本当はね。本当は。本当はそこに。だから、この、人で来られても困る。ホームグラム打ってくるんですよ。これ何でしたパラスアテネ。パラスアテネは、こう、ホームグラムを打つ瞬間だけ、こう、スクロールアウトしておくと、安全に殺しに行ける。結構食らうと痛いんですよ。痛いっすね。でここから先は基本的にもう、その食らない方向で行かないといけない。まあこのゲーム実は兵器によってダメージ違うんですよ。だから痛い攻撃とそうじゃない攻撃、ある程度慣れやってもらって覚えてもらうって。実はまあ、打たれないように処理しちゃいますけど、リグロの、この NUA というか、あのビームが意外と痛かったりするので。モビルアーマーですよね。出力が高いレーザーを使用します。てか、そんなにビグロいっぱい出ちゃまずいだろ。ちっちゃいんだよな、ビグロが。さっきのグラブロでかかったのに。あれみたいな。ゲルビングとかはやったらでっかかったりしてたんですけどね。キャラの名前を覚えなくていいのかな。いやー、でもそれは俺たちだからじゃないですか。あ、まあ、30代だからじゃないですか。みんな知ってる。みんな知ってる。あ、確かに実演の時に何々やっていうのを説明しても、一般の方は分からなくても、ガンダムだったら、まあ、ザクとかムフとか言ってくれば。まあ、そう。これ、あ、怖い怖い。あ、怖い怖い。これですね。この上以外が、実は、パッと見は普通の細い玉ですが、実は、どんどん超痛い。超痛い。
超痛いエミヘビダイガーどんどん大きくなるカオさんで言うと大きいのを抱えちゃう、まあ、なるべく背面処理した触ると身動きが止まるでしょさあ出てきた最高優秀やり方かっこいいっすかっこいいですビショップでしょそんな名前ついても知らなかったが出てくる開発者の趣味というか趣味でしょう、ね、趣味だよね多分ねいや意外とセンスいいからドット絵も綺麗だしうまいよ本当にうまいよ本当にうまいなと思う俺 SD ガンダムって全然好きじゃないんですけど世代的にねでもこれはいいと思いましたもん、うん、うまいうまいねちゃんとそれに見える、うん、結局刀身がさ業務用のゲームに合ってるっていうかさこれ本当の絵で描こうとするとさ、多分キャラちっちゃくなっちゃうと思うんだよね。で、アルパージールなんですけど、実は今もう爆風でもう処理しちゃってるんですけど、実は超強いこう、そのパネルというか、回転放題があったんですけど、うん、実は背面だともう出た瞬間に殺してるんで、うん、結構やっぱり。ここまで当てないアルパージールは背面のラウンジで対応しない。あれ一気死んでてバルカンとかで撃ったら泣けてくるぐらい強いあれこれ違うのにこのバズーカで撃ったら早いんじゃんコロワドっぽいバズーカでここ来ちゃうと要は道中も難しい上にここから攻めがバズーカちょっと楽しみですちょっと連射が効かないのが結構な時数出てきてたと思うんですよね今の中でなんかこんだけ強いですね貫通もするんで、うん、雑魚を一掃できるんですよね、うん、だからこの装備だと左右から出てくるのを左右に適当に振ってればそれだけ処理ができちゃう。パンデルになるから。なぜこの宇宙厚みを出してもらえないのそれは、おいおいわかります。というわけで、最後の要塞は。基本的には、まあ、あの最後に振りつつってことですか。実はノーマルのザクが強くて、斜め上から振ってきたりするので、その処理だけ。これ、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 打てなかったりする。打てない場所から飛んでくるんですよ、こいつ。よっぽどザクの方が強い。で、ここちょっとポイントで、2段目で、左に向いて、この処理。CS、はい、どうぞ。左に向いて、こう処理した後、大ジャンプ、2段のジャンプで、一気に上まで。これで、こう、体当たりよくなる。で、上りの階段が2回と、1回あるんですけど、この階段の部分がすごいポイントです。階段が要処理。1個分のブロックは、背面がなったら、密着してると奥が動くからですよ。ああ、弾が感じて、なんかすっ飛ばしてる。せっかくかっこいい子を登る施設いっぱい出てくるんですけど、意外とこう、出た瞬間に見えない。あれ、俺、敵なくね。さっき、最後の要塞の中にザクとかキルザク置いてるあたりのセンスが。センスがありますね。アーバー枠を持ちます。いや、まさにそこです。おっ気づいちゃったすげえ。どこだよ、それ。そんな感じで。サジオンゴ。で、ファンネルとっても変わらない。はい。実は。あ、まあ、パワーパイテム運搬してるキャラなんで、赤くないとはいえ、シャアの。あ、シャアね、はいはいはい。そうなんです。実は、下スクロールの間に大ジャンプを繰り返して、ちょっとタイミングを測る。うん。まあ、別に弱いんで、そこまでしなくてもいいんですからね。まあ、そんな細かい技は。細かい技。本気が出てくるのが、しかも。よく見ると出てくるんですけど、これ一気死んじゃうといかにこう強い装備でやってたかってのが分かると思うんですよ。まあそうね。あ、そうね。貫通してる。あ、さあ階段ポイント来たぞ。基本的にまだ2段目。なるべく左からまあ大ジャンプ2回で。うん。おお。これは？でこのまあここはまあ2回目の方が実際にあったんだ。1回目は左からも飛び出てるけど、1回目は左からの2匹を処理してから右に向かってジャンプ。ここは問題ない。そろそろ下りなんですけど、よく見るとジオが出始めてます。お、ジオだ。お、できる。おー、いっぱいいる。いちゃいかんだろう。こう出た瞬間にこう撃たれたりする。で、これ、2個目、2段目でちょっと待って。しばらく待ってから。2段目ポイントね。大ジャンプで右に向かってジャンプした後、左に向いてこう撃つ。そうすると、後ろから来る金ザクを全部撃てる。これ今先に右に行ったら、おっ、助けでいいんですよ。いい質問です、ね。いい質問だ。マジで死にます。で、こんくらいでもはもう大丈夫なんで、で、またなおかつ左から来るのを一掃する。久しぶりと間違ったことがないかもしれない。これ取っちゃったんで。ちょっと、それで死んだらくすぎるぞ。いやー、パルテナの鏡システム。わー、なるほど。だから、上りの階段でも、実は、ザクの体当たりで、左に落とされると、一発で死ぬ。残念。
ザクサイゲーム的に見えてないからアナウンス。そしたらあのここが難しいところでも分かるわ、うん、まあそうですね、落とされてみれば分かるんじゃないかな、うん、こう簡単そうに見えます。見えるの2段ジャンプをうまく使って1回目のジャンプをなるべく右へ、そこから振り向いて左に一気に打つっていうのを繰り返す、これが重要です。MVS、MVS はネオジオ。やべ、普通にスルーしちゃった。そう。でもまあ、何も、ゼータの世界はいい。まあ、いたよ。メルグルと、これいいだろう、関係のないように。いやいや、そういったらガンダムとかすごい武器がついてる、パンダがついてるやつ。まあ、SD だから、いいんじゃないっていう話。それでガンダムジオが実はあんまりこう生かしてああやって撃たれるんですよ、うん、で実はあの、同じ高さで撃たれた場合はこうシールドで防げるので、うん、ただあのこの段差があるところでちょっと低い位置から撃たれたりするとシールドと地面との間に当たったりするので、うん、足足に当たるとこれまで半分ぐらい減るので半分なんだ。そうここ結構難しいのは右から来るんですよ。であいつが撃たれるとちょうどあれ足当たるんですよ。ああ、なるほど、ね。あの高さちょうど食らうんで、あれ重要、もう注意です。で、この次の、台座、ここでは右をちょっと、一匹処理したらちょっと待つと。なんでかっていうとジオンがいるんで、こいつを少しゆっくり破壊して、確実にこう高台より手前に相手も落とすと。で、その高台の上で左右に終わる。右に一気に移動して、あそこでこう、右端から左に向かって打つ、まあ、あそこでアイテムを落とさせちゃうと取っていらぬ武器を取らされる、取らされた逆にジオがあんだけわちゃってくる、うん、ここがさっきが最難関と思わせて実はここが最難関、さあここ最後の忍道と一緒下に行くんですけど着替えがこれランダムなんですよ。ランダムでこう安定しない機動戦士ランダムですよ。まさにすごいねこれ、やばいやばい、でおお痛い、結構食らってるんですよねこれ、うん、ちょっといや、運が悪いとこれ死ぬんですよ。運が悪いです。宇宙空間なんで。そうです。あ、まあ、シューティング面と地上面でシステムが違うので、後ろ向けます、ね。そう。で、体力満タンでも下手するとあそこで死ぬんで、うん、ほんと難しいです、ね。死んだ場合でもフォローは可能？こっから先なら別に、クリアは進んでいきます。残機もありますしね。さあ、出てきたサイコサラマンダー。今またいい質問が出ました。この人が、いや、多分初めてやった人はみんな思う。オリジナルのムービーです。実はオリジナルだった。この人が脅威だしょ。そうです。サイコサラマンダー。そうです。おお、確かに。さあ、リーダインのような攻撃。これはレバーが前に入ってれば当たるんです。だからサイコサラマンダー、ショコの脅威です。アナハイムじゃない。ジオなんとかではない。アリュメ製のモビルス。おお、アリュメ製の。で、今のところで、実は上下パーツを、上半身と下半身を同時に販売すると、なんすか点数が20万って多く入るってことで。おー、そうなんだ。で、実は、第二形態、だから同時破壊を失敗したんで、第二形態ですっ飛ばしちゃってるんですけど、うん、まあ、あんな感じで。20万って多く入る。そこまでこう、地味に頑張ってきたんですよ。そう。で、失敗したんですけど、で、なるべく右側に誘導してっていうのを繰り返すのは、最後に。これを抜けれるんですよね、右側に誘導して。さっき、バラマギガンも左で避けられるんですけど、まあ、足元ちょっと下っちゃいましたけど。うん、まあ、うん、というわけで、お見事。お見事。過ごす。今日は一度か行っちゃった。で、また嫌いが出てくるんですよ。また嫌いが出てくる。超怖い。だが、クラワナは、演出なの忘れちゃったんですかね。設定単純に忘れてるだけでしょうね、うん。さあ、ここから驚愕なストーリーが動きます。ドキドキしちゃう。嘘ばっかり。任務完了、ただいま帰還しました。ご苦労だった。しかし本当にサイコサラマンダーを倒してくるとは思わなかったよ。無茶振りすんのかね。謎の司令官はどうなったのかね。要塞の爆発だと思う。君の目の前、しかしなぜギャグーン。人相が悪くなった。ガンダムっぽい言い回しかな。私の狙いだったのだ。
この世から消えよガンダムというわけで、実は真のラスボスが司令官だったという、まあなんてことはないですね。一応208万なんですけど、まあ、あのバグで20万って入れば228万ぐらいは出せるのかな。ドッペルガンダムって誰だい？誰だい？ドッペルガンダムか。誰やぞ。今の方ですか？そうです。なぜか心を晴れなかった。この敵の最終要塞の名前に新たなる戦いの予感を感じるガンダムであった。なんか僕たちレインボーなんたらいやなんか一気にさこう僕たち置いてけぼりにされた感じしますよね。最後置いてかれ感すごいすごいですよね。エンディングいいですよね。これこうドット絵を堪能できる描いたやつが多分せっかくだから見せたいみたいなのがあるもんね。これうまいよ。動きもよくできてる、うん、よくできてる、うん、マットアングラーですよ。ハイザクだね。こうチョイスが渋い、うん。先輩って1期生で読まないでしょ、うん、先輩として。そうそうそう。でメッサーラも実はあれ早回しで殺しちゃってるんですけど、ほっとくと飛行形態だ、飛行形態になっちゃうと変形するんで突っ込んできたりするんですよね。デザート作、うん、よくできてんなこれ、うん、え、うまいですよね。ビグザム、ビグザムも超うまい。書き込み熱いよね、うん、あ、やっぱビショップでいいんですね。ビショップ、あ、Z タイプザクか、あいつはな。そうな。バウンドも変身パターンかっこいいですね。最後は、ね。うわ、かっこいい。かっこいい。次は隠し部とかね。隠し部でなさそうだったね。あんまじの足に近い。うん。SD なんで。やる部分の映画うまいなぁ。よくできてんな、俺。そして、アリのモビル撮影。そう。誰だお前さ。誰だお前。さらに、さらにダメダルガンダム。さっきドッペルンガンダムって言ってたよね。名前違うじゃん。で、今のところでジムがやっと出てきて、どこにいたっちゅう話じゃない。一面で見れます。一面で見れます。できてんなぁ。これ、スプリームの川島さんじゃないかな、多分。うん、多分ね。あ、そうか。あ、でも川島って出てくるんじゃない別に。な感じですね。はい。というわけで、面白い。一周クリア、うん、ノーミスクリアということでね。うん、じゃあもう一度初心者に向けてメッセージをお願いします。そうですね。一面でシールドを取って、あとはこう各面に合わせて武器をうまく取っていければ全然ゲームになるんで、うん、ぜひやってほしいなと。ノーミスはちょっと難しいかもしれないですけど、最終面はまあゴリ押しでなんとかなるんで、うん、ぜひワンコインクリアを目指して頑張ってほしいですね。そうですね。まあいろいろこうゲームありますけど、このゲームはなかなかいいですよ。いや、相当楽しいですよ。アクションゲームとしてなかなか、ね、意外にいろんなところで見るゲーム、見るからね。いろんなところで見るゲームなの、確かに。うん、なのでぜひクリア目指してほしいかなと思います。基盤も安いよ。基盤2000円だもんね。というわけで DZW さんでございました。ありがとうございます。